夜いたく更けゆく、たまもに遊ぶ推しの声声など哀れに聞こえて、しめじめと人目少なき宮の内のありさまも、さも移りゆくよかなとおぼし続くるに、平重がまねならねど、まことに涙もろになん。昔に変わりて、大人おとなしくは聞こえたもうものから、これを格やと引き動かしたもう。年月を中に隔てて大阪の、さもせきがたくおつる涙か。年月を中に隔てて、大阪のさもせきがたくおつる涙か。涙のみせき止めがたき清水にて、行き合う道は早く耐えにき。涙のみせき止めがたき清水にて、行き合う道は早く耐えにき。夜が心身と老けてゆく、池の卵に遊ぶおしどりの声声などもしみじみと胸に響いて、しみやかに人目の少ない宮の内のありさま、それもご覧になる光源氏の心にはさも移りゆくよかなとおぼし続くるに、昔の右大臣家の映画と比べると今のこのおぼろづくようがいる右大臣家の屋敷の様子、さびれた感じになっているわけですね。以前の右大臣家の建成と思い比べてみると、いかにも移り変わっていく世のむごさだなと思い続けになるにつけて、そういうところに物わびしい状態でいる女君のことがまた胸にしむわけです。平重がまねならねど、まことに涙もろになん。ちょっとこうしみじみとさせといて、ちょっと滑稽な要素もここへ入れてきているわけですね。平重ってのは平の定文、定説の定と文章の文、平重物語っていうのがありまして、言ってみればちょっと滑稽な役割をする恋の男の物語なんです。せっせとこう女に尽くすんですけれども、女の方ではそれほどに思ってくれない。で、なんか滑稽な役割ばかりに演じてしまうことになるわけですけど、女のところへ忍んでいって、そしてもう顔中涙でベタベタにしているような風に、しようと思って、で、なんか手に触った水を顔に一生懸命こうなすりつけたりして、ところが明るいところで見ると硯の隅だったわけで、顔中真っ黒になったりするわけですね。あるいは思っても思いの遂げられない女性、何とかして思い諦めようと思って、ひつましい女の
運んできた火、つまりおまるですね、奪ってその中に沈んでいるものを見れば、あんな美女でもこんなものを切り出すんだと思って諦められるだろうと思って、奪ってみた。おまるの蓋開けてみた。ふくゆくとした香りがして、なんか黒いものが沈んでいる。よくよく見れば香木であったというんです。なんかそういう、その平重物語の主人公、ちょっとこう哀れを催すんで、人の哀れをそそるわけですけれども、同時に切ない恋のなんか裏側ばっかりをこう演じているような。で、平重が真似ならねえの、あの平重物語の平重の真似ではないけれども、まことに涙もろになん、真実涙もろくなっている。源氏の君のご様子は昔と変わって、以前と変わって穏やかにおなりになっていらっしゃるものの、でもこれを各手やと引き動かしたも、この閉ざされた障子をなんとかと引き動かしていらっしゃる、引っ張ったり押したりしていらっしゃる。で、源氏の君の歌、年月を中に隔てて大阪のさも咳がたく落ちる涙か。大阪の咳、そこに咳盛がいて、そして大瀬を隔てるわけですけれども、あの大宮越える山城から大宮越える大阪の関ですね、そこはそういう恋の大瀬のまた場になってるわけですけれども、その言葉を書き言葉にして、年月を中に隔てて、あなたとのあの随分長い年月、随分長い恋の年月を中に隔てて、今会おうとするその大阪の席、それじゃないけれども、せき止めがたく後から羽振り落ちてくる我が涙よ。涙のみせき止めがたき清水にて、行き合う道は早く耐えにき。女性の方の歌が男性の歌に対して冷たいじゃないかと思いになるでしょう。それはそうなんです。冷たくなければいけないわけで、初めからこんなに久しぶりで会って、そして男の歌にふっとすぐに身を沿わせるような歌い方をしてはいけないわけ。ここでじらさなきゃ値打ちはないわけです。涙ばかりはせき止めがたい関の清水で、大阪の関には関のそばに関の増水といって、清水が湧いているわけです。もう今はすっかり枯れてしまいまして、カラカラですけれども、まるで現代の世の中の恋の無情を示すみたいなもんで、そばをハイウェイが通っていて、トラックやなんかがブンブン飛ばしてばっかりいる、非常に殺風景のところになっていますけれども、関の名残だけは残っています。
セミマルの庵を結んだところだとか、関寺小町のいたところだとか、そういうふうなのがなんか誇りっぽい感じになって残っていますけれども、一遍は行っておかれた方がいいけども、あんまり二度と行きたくは ないところです。しかし元はなかなか風情があったわけですね。山城から大宮越えるちょうどで少し行くと眼前に琵琶湖が、琵琶湖の展望が開けてくるわけです。随分いろんな文学の場面になったところです。その涙ののみせき止めがたき清水にて、涙ばかりせき、かけ言葉でせき止めがたき、そのせきの清水でありまして、あなた様との間はもう涙ばかりを、追加の涙ばかりをせき止めがたく流す、そういった恋のありようになっておしまっておりまして、行き合う道は、二人が現実に行き合う道はもうとっくに絶えてしまいましたよ。